シンガーソングライターですのでね、自分の歌も歌わせていただきたいなと思います。いろんなことあります、人生の中で。それでもやっぱり時が解決することもあります。時だけが解決する問題だけではないですけれど、自分の心持ちが少しずつ少しずつ解決していくことがあります。そんなことを歌った歌です。木漏れ日の中へ。雰囲気が変わりましたけど、はい、ありがとうございます。それでは、私の作りました曲でございます。木漏れ日の中へです。ありがとうございます。木漏れ日の中へという歌。